ああ、今日もゲーム楽しいのだ。やっぱりバイト行った後のゲームは格別でたまんねえな。今日明日はこれといってやることもないし、今夜は一日中ゲームしてやるのだ。課題やらなきゃちょっとうるしうるさいのだ。それどころじゃないんだ。課題が、明日までに2万字の小レポート2個出さなきゃいけないんだ。それってもはや小レポートとは言わないんじゃ。早く課題やらなきゃな。ちなみに何の課題なのだ。アホばっか文化概論。アホばっか文化概論。レポートやるのしんどいなあ。レポートのデータ飛んだこういうこと、大学生だったり社会人でも、かなりあると思うんですよね。今ので終わり？というかさっきからゲーム画面ずっと動いてるんですけど。このまま本編始まるの？さすがに。ということで皆さんこんにちはなのだ。今回はウプ主が風邪でダウンしたから解説動画をしていくのだ。日々のストレスが溜まりすぎちゃったのね。それにしても一体あの前振りは何だったのかしら。一見関係ないような前振りのように感じるけど、大学生や社会人、特に大学生になるとこういうことは結構頻発するのだ。ということで今回は現役大学生のウプ主は生協 PC のメリット、デメリットを比較して、それを買うべき人、買わないでいい人を明確に解説していこうと思うのだ。確かに無駄に高いとか結構批判的な意見も多いからね。ということでやっていくのだ。ということでまずは生協 PC の詳細を見ていこうと思うのだ。まずはスペックね。2024年現在の大学生協のウェブサイトに載っているノートパソコンのスペックは、基本的には Core i5 の13世代 CPU、メモリ 16GB、SSD に 156GB のことが多いのだ。これって学校ごとに何か決まりがあって決められているの？実はそのあたりは大学や学部ごとに違っていて、例えば理学部や工学部でプログラムの授業を立修できたり、パソコンの重い使用を想定する授業がある学部は CPU が Core i7 だったりするのだ。じゃあ案外それなりに使える PC を大学生協は販売しているのね。そうなのだ。他にもアンチグレア液晶でタッチパネルだったり、重量も 1kg を切る軽量っぷりなのだ。これだけ見たら案外高性能で悪くないと思うんだけど、なんで世間では生協 PC はコスパが悪いって言われているの？多分だけど一番の原因はそのお値段。パソコン本体とその他保証やマウスとかもついて、学校にもよるけどだいたい15万から25万くらいするのだ。確かに普通にゲーミング PC 買えちゃうお値段なのね。まあそもそも新品でダイナブック買ってもだいたい同じくらいの値段がするから、仕方ないっちゃ仕方ないのだ。ということでメリットデメリットをまとめるとこんな感じ。すっごい簡単にまとめたわね。このメリットのサポートの話については後々の話で説明していこうと思うのだ。じゃあ生協 PC は結局買わない方がいいのかしら？そういう疑問が生まれると思うから、今回は生協 PC を買った方がいい人と買わない方がいい人をそれぞれ考察していこうと思うのだ。ということでまずは買った方がいい人。これだけ高いと早々にはおすすめできないんじゃない？そう、結構高い値段だけどそれには相応の理由があって、前述した通り生協 PC には大学在学中のサポートが無料になっているのだ。って言っても画面割ったりしても修理してくれたりするわけじゃないんじゃん。ところがどっこい、そういう普通ならお金がかかる修理も在学中ならしてくれるのが一般的なのだ。まあ学業で使うパソコンだからそれくらいしてもらわなきゃ困るわよね。そうなのだ。他にもオフィスソフトや学校で使うソフトやサイトがすでに入っていたり、かなりメリットは多いと感じたのだ。やっぱりそれなりに買われる理由はあるのね。ということで結論、買った方がいい人はパソコンに慣れていない人なのだ。結構浅い回答になるんじゃない？結構浅いように聞こえるかもしれないけど、これが結構他の情報に惑わされて普通のを買ったりする人が多いから、特にソフトのインストールもままならない人は生協のパソコンを買って講義や仕事をするのが一番いいのだ。まあどうせ授業で使い方は習うからね。そうなのだ。じゃあ逆に買わない方がいい人ってどんな人なのかというと、ある程度 PC に詳しい人なのだ。結構アバウトな結果ね。詳しくはどれくらい詳しい人なの？だいたいパソコンの CPU の形式と世代がわかる人なら問題ないと思うのだ。それって結構ハードル高くない？というのも、これは生協 PC を買うのと普通にパソコンを買うならどっちがコスパがいいかを焦点に置いてるから、必要なスペックをできるだけ安く買う場合はそれくらいの知識は必要となってくるのだ。そうなのね。まあそうじゃなくても自分でソフトのダウンロードやアカウントの作成ができないと個人的に買うのはおすすめしないのだ。まあ最低条件はそこでしょうね。ということで結論、買わない方がいい人はパソコンの知識が前述したくらいある人、最低条件としては PC ソフトを自分で入れれる人なのだ。結構しっかり分けたわね。まあでも結局は一個人の意見だから、買う買わないは自己判断にお任せするのだ。ちなみになんだけど、生協 PC 以外でコスパよくノートパソコンを買うならどんな条件がいいのかしら？お
オフィス使う程度で軽い動画視聴や事務作業ができる程度なら中古の型落ちライゼンあたりをおすすめするのだ。だいたい値段も5万から10万以内に収まるし、大抵はオフィスも大学が在学中はライセンスを保証してくれるから買う必要はないのだ。でも中古って少し怖くない？これは価値観によるとは思うけど、中古は今まで正常に動作していた証だからそうそう壊れるとは思えないし、ノートパソコン自体持ち運びを想定して作られてるから基本的には大丈夫だと思っているのだ。なるほどね。少しでも大学で使うパソコン代を抑えたい人はそういう選択肢もありかもしれないわね。ちなみにメモリーは 8GB あれば足りるから、それを目安に選ぶといいと思うのだ。他にも重量とかはどうなの？重量は 1kg を切るといいけど、そういうのは基本的にいいお値段がするから値段見ながらできるだけ軽いのを選ぶといいのだ。あと MacBook はどうなの？ MacBook に関しては正直あまりおすすめはしないのだ。というと？これに関しては学校や学科によってやることが違うから、必要なソフトがダウンロードできないみたいなことが起こる可能性があるのだ。なるほどね。ということで今回はここまで。流行り病でダウンしてしまってあまりいい動画は作れなかったけど、最後まで見てくれてありがとう。よければ盛況 PC に対する皆さんの意見もコメントしていってほしいのだ。他にも YouTube やニコニコでも動画を上げているからそっちも見に行ってほしいのだ。チャンネル登録、高評価、ベルマークなども押していってね。次回も見に来てほしいのだ。それじゃあバイバイ。イ。